続きまして、越谷市商工会青年部浅川はじめ君。テーマは20年かけて得た成長の証です。よろしくお願いします。浅川さん。こんにちは。私は越谷市商工会青年部副部長の浅川はじめと申します。私が青年部活動を通じて得た経験と自身の成長についてお話しいたします。私は地元越谷市で自動車修理工場を営む両親の間に生まれました。4人兄弟の末っ子でしたが、上3人が女だったため、必然的に跡取りとして育てられてきました。両親はとても忙しく、姉たちも皆年が離れていたため、幼少の頃から一人で過ごすことが多く、人と会話をしたりコミュニケーションを取ることがあまり得意ではありませんでした。学生時代は何かに打ち込んだり目標を持って行動したことなど一度もなく、卒業したらどうせ自分の家を継ぐのだからと将来への夢や希望も持たず、高校卒業と同時に家業を継ぐことになりました。私が入社した頃、とても景気が良く、仕事量もあふれるほどありました。とにかく数をこなして売り上げを上げることしか考えておらず、必要最低限以外はほとんど口を開くこともありませんでした。次第に会社内で孤立していってしまい、そんな私を見かねた両親が商工会青年部に入り、社会勉強をしてこいと反強制的に入部させられることになりました。商工会青年部とは一体何をするところなのか。何の知識もないままとりあえず入ってはみたものの、毎回集まってはお酒を飲むの繰り返しで、当時若干20歳の私には、商工会青年部とはお酒を飲むための口実にみんなが集まっているとしか思わず、あまり良い印象を持たないまますぐに退部してしまいました。仕事の方は相変わらず黙々とこなしていましたが、私が30歳を過ぎた頃、両親から思いもよらない言葉を告げられました。それは数年前から業績が悪化し、赤字が続いているため、社員をリストラしなければならないということでした。以前に比べ仕事量が減ってきているとは感じていたのですが、まさかそこまで悪い状態に陥っているなんて思いもしなかったのです。両親は景気が悪いのだから仕方ないと諦めています。私は何とかならないかと考えてはみたものの、結局何も手を打つことができず、数人の社員さんに辞めてもらうこととなってしまい、自分の無力さに本気で失望しました。この先どうなってしまうのだろうか。もしかしたらこのまま会社が倒産してしまうのではないかと、毎日不安な気持ちに押しつぶされそうになっていました。そんな時、越谷市商工会青年部のメンバーから入部の誘いがありました。過去の良くない印象もあったのですが、藁にもすがりたい気持ちと自分自身何か変わらなければと思っていた私は、再度入部することを決めました。しかし再入部してはみたものの、なかなか積極的になることができず、時々誘われた時に顔を出すぐらいで、そのまま時間だけが過ぎていきました。40歳も近くなり、このままできるだけ何もせずに青年部を卒業していこうと考えていた時、私の気持ちを大きく変える人物が青年部に加入してきました。彼は私と同い年だったのですが、青年部加入にあたり明確な目的を持っていました。越谷市商工会青年部は10年前、当時の部員たちが越谷市の地域振興発展のためにと、市内にある宮内庁鴨場と特産品のネギを組み合わせて作った鴨ネギ鍋というものがあります。毎年越谷産業フェスタというイベントで5000万円分を作り、
来場した方々に振る舞っているのですが、その部員が一般のお客様として来場し、その鍋を食べたとき、とても感動を覚えたそうです。その部員を含め、周りで食べている人たちは、何十分並んで購入した一杯の鍋をとても美味しそうに喜んで食べていたそうです。その鍋を越谷市商工会青年部が作っているということを知り、ぜひ自分も一員に加わり、人々を笑顔にしたいと語ってくれました。それは今まで適当に参加していた私にとってとても衝撃的な言葉でした。毎年産業フェスタの際、釜ねぎ鍋の前には数百メートルの列ができます。皆物珍しさや1杯200円という安さで並んでいるものとばかり思っていたのですが、お客様たちがそんなに喜んでいてくれたことや、まさか鍋1杯で人の心を動かすことができるなんて思ってもみなかったのです。彼は入部早々、その言葉通り精力的に活動に参加し、自ら進んで釜ねぎ鍋の責任者となりました。新しいトッピングのアイデアやさらなる味の追求など、とても楽しそうに制作に臨み、越谷産業フェスタを見事大成功に収めました。そんな彼の活躍を見ていたら、急に自分が情けなくなってきたのと同時に、今までの自分を振り返り、何のために青年部に入ったのかを思い出しました。そう、自分自身を変えるために青年部に入ったのではないかと。そこで私は心に決めました。残り少ない青年部の活動にできる限り参加していこうと。そして積極的に活動に参加するようになると、今まで見えていなかったことが見えてくるようになってきました。部長をはじめ役員の人たちはプライベートの時間、仕事の時間を削って越谷市や商工会のために一生懸命頑張っていること、青年部の活動一つにおいても予算、担当、時間などを決めるため、部員のみんなが何度も集まっては話し合いが行われており、真剣に取り組んでいくことなど、みんなの頑張っている姿を見ていたら、自然と自分も頑張らなければという気持ちが湧いてきて、ようやく本当の意味で青年部の一員となり、青年部の活動の意味などが分かるようになってきました。そこでもう一つ、自分に課題を与えようと決めました。ただ参加しているだけではなく、他の人がやりたくない仕事をできるだけ自分が引き受けようと。それは今まで何もせずに逃げていた自分への戒めと、自分が得意ではないことにあえてチャレンジすることによって自身の成長と新たな発見があるのではないかと考えるようになったからです。次第に私の心の中に変化が起き始めているのを感じました。そしてそれは本業においても見られるようになりました。以前は自分の作業だけに没頭していたのですが、いつの間にか周りの人たちと連携ができるようになり、会社内に活気ができてきました。そしてお客様に対しても積極的に接することができるようになり、離れていってしまっていたお客様や新たなお客様が私を頼りに仕事を依頼してくれるようになり、以前にも増して仕事量が増えるようになりました。青年部での活動において、私は部員みんなの絆や結束力、そしてそれらが関わった人々に与える影響力というものを身をもって感じることができました。人それぞれ青年部に参加している意義は違うと思いますが、私は断言できます。青年部での活動は必ず自分のため、会社のためになります。かなり遠回りをしてしまったけれど、私は商工会青年部に入って本当に良かったと思っております。本来であれば今年で商工会青年部を卒業するはずでしたが、規約が変わり45歳までここに残ることができるようになりました。私はこの残された5年間を有意義に使わせていただき、後輩たちに私の経験や思いなどを伝えていければと思っております。今回この市長大会の指導者を誰にするか選考していただき、私は自ら進んで出場を志願しました。それは自分で決めた他の人がやりたがらないということを
自ら進んでやると決めたことをと、あと、この壇上にて皆さんに私の思いを伝えたいと思ってからです。すいません。結果はどうなるか分かりませんが、私にとってとても大きなチャレンジです。人前で話をするということは、私にとって何よりも苦手なことですから。この挑戦こそが、私が商工会青年部に入って成長した証だと思います。ご清聴ありがとうございました。